ホンダ CBR650R と CL500 の2台で千葉テレの近所に買い物散歩へ出た2人。近所と言いつつたっぷりと走った先に待っていたものとは。お楽しみに。皆さんおはようございます。そろそろ秋になるはずなんですけど、日差しがですね、相変わらず真夏のようでですね、都内走ってですね、もう結構クラクラとして心が折れそうになるんですけど、今日も頑張っていきたいと思います。僕の相棒は衣装をかぶせてきたこの方です。はい、衣装かぶせました、木村亜美です。言ってよ今日はね、見事にダダかぶりでした ね、すごいね , 笑いましたね。しかもこんなショッキングイエロー、久々に会うっていうことで、ね、私実はですね、4月の末ぐらいに2週間ほどヨーロッパツーリング行ってきたんですけれども、ヨーロッパはですね、割とそのカラッとしていて、日本の地頭暑いなっていうところより、一応気温は33度ぐらいあったんですけど、33度から12度っていう中をずっとこう行ったり来たりの中を、300キロを6日間約、しんどい、1700キロ以上は走りましたね。よく走ったね、はい、もうまたちょっとスキルアップして帰ってきたんですけれどもまた強くなった木村が。そうですね、まあ、これからのバイクシーズンに向けて、皆さんぜひね、プロテクターの着用をぜひ忘れないでいただきたいんですけれども、特にね、胸部プロテクターっていうのはね、すごく大事なアイテムになるので、お忘れなくバイクライフを引き続き楽しんでください。そう、なんか数えると2ヶ月ぶりぐらいのロケになるらしいんですけれども、はい、私とレイちゃんはね、実はこの間にカルドの動画を作ったりとか、はい、ロケに行ったりとかで、なんだかんだ結構あってはいるんだよね。特にそのカルドの、カルド TV でいうと、本家がやる週刊バイク TV の偽物っていうことになっていて、はい、もうオープニング挨拶こう始まった時点で、これバイク TV だよねってもう言わずにはいられなくてでもね、アミちゃんの話をね、ほっとするよ俺は、ホーム感がある俺は改めてまあ、そんなわけでですね、今回の相棒となるバイクを野瀬さん、ご紹介お願いします。はい、今回はホンダから市街地からワインディングまで軽快に楽しめるシャシー、官能的な走りの喜びをもたらす4気筒エンジン CBR650R。 さまざまなシーンで映えるスクランブラースタイル、味わい深く力強い歯切れの良い鼓動を楽しめるエンジン CL500 の2台です。めちゃくちゃ気持ちよくない？最高だね。今日横手は雨って言ってたんだけどね。どこ行った？最高じゃない？で、多分早朝降ったんだよね、うん、ちょっとこの濡れてる感じがあるというか、それが逆にまた気持ちいいよね。ね、気持ちいい、涼しい、うん、ある種その晴れ男晴れ女パワーもここで出した感じですね。なんかさ、この夏の雲と秋の雲が入り混じる感じいいね。はいはい、暑い時期ってなるべくこうバイクはちょっと熱中症対策で控えようかなとか思ったりしてたけど、うん、このくらいの時期になると本当に気持ちいい。そのまま走ること数分。痛いんだけど。気持ちいい。寒いよ。あそこもう晴れてて、あの辺。今何度？雨降る前と6度違います。気持ちいい。ちょうどいいよ。これだよ、秋のツーリング。これぐらい、これぐらい。僕、ここ前に来たことあるんです。そう、なんか話によると前に1回来たことあるっていう。で、はい、その時何乗ってきたって OD に聞いたら、うん、グロムとかって言われたんですよ。グロムって高速道路乗れる？いや、私たち朝からがっつり高速道路に乗って、雨にも打たれて、あのさ、風にもさらされて、朝さ天気良かったじゃん、さっき高速道路一瞬、うわ今日いいね木村さんとか言っててさ、また本気出した今日。どっしゃー降りましたからね。もうフルメッシュなんですけど、私もう全貫通ね。なんか俺いろいろ疑問があるの。はい、なんですか。俺前グロムで下道で来てるはずなんだけど、局出て2時間以上経過してんの、ここに来るのに。どうやったら千葉県ってこんなに広大に広くなるの？おかしくない？なんか今日もね、これね、やられてますよ。やられてますよね。だからね、Google マップは見ない方がいいっていうことですよ。現実は向き合わない方がいいってやつですね。まあ、やってきたのは東金市にある実りの里東金。東金周辺の美味しい食べ物が揃う東金マルシェや、レストラン、植木などが販売されている緑化牧市場のある道の駅です。ちなみに千葉テレからの距離はおよそ30キロ。東金有料道路など利用すると40分。一般道でも1時間程度で来れる距離です。では東金マルシェでお買い物を始めていきましょう。
今回の持って帰れるものをちょっとお土産で買えるのって。あ、なんか美味しそうなの持ってるじゃん。ちょっといいですか。見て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 、落花生味噌味だって。珍しい。俺ジャンク大好きじゃん。こういうの好きなんだよね。これおかしなやつ。もう早速なんかもうちょっとさ、秋を感じられるものとか探しません？お野菜、フルーツ、あー栗とか、あとブドウとか。栗いいね。あ、ブドウ美味しそうだね、うん、ブドウブドウすごくない？パンパンだよ、パンパン。粒が大きい。すごい。このままさ、なんかさ、栽培マンみたいにそれ成長しそうじゃない？栽培マンはメルトバッテ出てくる。このまま何か生き物です。すごいね。すごい。これもつやつや。東金にはブドウ園が集まった地区があり、東金ブドウ郷と言われています。残念なことに放送の頃には収穫シーズンが終わってしまいます。来年ぜひ行ってみたいですね。ムチムチになったこのマスカット、シャインマスカット、シャインマスカットいっちゃいます。これ巨峰。まあ、銘柄さ、やっぱさ、いろいろ食べてみたいよね。いろいろ食べたいじゃない？え、どうする？え、じゃあシャインマスカットにします。まずまずね、まず。これだって絶対気になるじゃない、ね、いやすげー立派。地元で有名なキムチなどもあります。なんなら今食べたいけどヘルメットの中すごい匂いになりそう。すごい匂いになりそう。ちょっとさ、インカムトーク越しに匂い伝わりそうなぐらい。これは、ね、後日プライベートでこれはね買う。うん、キムチはこれね、キムチってね、納豆と混ぜて、メカブと混ぜて一緒にしてご飯の上に乗っけて食べると美味しいんですよ。皆さんもお試しあれ。惣菜などの他にもパンなども充実。レイさんはピーナッツバターに興味が。食べた？あれ以来食べてないんじゃないの？あれ以来食べてない。俺さ、視聴者さんに言われたよ、うん、同じピーナッツバター屋さんに行きましたっつって、うんうん、しかもその千葉県の方じゃなくて、どこか忘れちゃったけど、すっごい遠いところからツーリングで千葉県に来てピーナッツバター屋さん巡りしたと。ちょっと我々久々にしたくない？ピー好きだもんね、私ね。いや大好きよ。あの時の思い出は、なんでピーナッツバターの味見なのにパンがこんなに熱いんですよ。なんでパンのボリュームがこんなに多いって。え？でかいの？2人で食べちゃうとさ、意外と一瞬でなくなんない？この量は嘘でしょ、本当？このサイズあるんだよ、だってこのサイズは、ね、それビビってる、それ守りに入ってるって。それ守りに入ってるって全然甘い甘い甘い、まあ、真面目なんで足りないって、足りないって。本当に足りないって。行くぞこのサイズ。行く行く行く。これ加藤タイプが好きなの俺。アミューは生のキクラゲを見つけてすかさずゲットします。キノコ好きなんです。これってさ、これ買いたい。これちょっと個人的に欲しい。わかりました。キクラゲのミミちゃん。東金周辺の食材や味覚の揃う東金マルシェ、ツーリングの際にはぜひ立ち寄ってみてください。二人はというと、道の駅といえばですよ、はい、こうちょっと走って、まあ、言うて疲れるじゃん、うん、そこでサッと取れるこう甘いものとかいいじゃない、はい、っていうちょっとね、その駆け足でエネルギー補給、ガソリンを入れる感じなものを探した結果、うんうん、今日はこちらとなりました。いいですね、こうハンディでパクッといける、はい、いいでしょ甘いもの、うん、トッチー焼き。東金市のキャラクタートッチーが刻印されたトッチー焼き、カスタードクリームを今回購入しました。前歯が出てる。こういう感じ。あ、ブサイク。隣はちょっとブサイクですけど、トッチーは可愛い。うわ。クリーム。美味しそう。クリーム。ほら来たら。なんかスタンパってんなって思ったんだよ。はい。うま。うまいでしょ。やっぱね、バイク乗ってる時ってこういうものだよ。だけど甘さがそんなに重たくない。これ爽やかだよこれ。うんうん、あ、爽やか、確かに。これ真夏でも食べれるやつだね。メトーメトーっていう、こうドスンって甘いのが来たっていう感じでもないよね。これはぜひね、あのアイスコーヒーとかホットコーヒーとかと一緒に私は合わせたいな。木村さん寂しいね、うん、もうすぐさ、アイスカフェラテじゃなくてホットカフェラテとかの季節になっちゃうよ。もう、うん、あっという間じゃない夏、寂しくない？春夏秋冬だね。春夏秋冬だね。のんびりとした買い物散歩は後半へ続きます。今回は新型 CBR650R と CL500 の2台で買い物散歩しています。やってきたのは東金市の多分世界一小さいチョコレート工場。東金有料道路、東金インターからのアクセスがいいので、週末などはたくさんの人でにぎわいます。さて、お買い物第2弾やってまいりました。
多分世界一小さいチョコレート工場、はい、あのさっきパーッと中見たんだけどさ、三振さんでさ、うん、俺カキピー買ってんの、はいはいはい、だよね。先日開催したあの浜松ミーティングでもお土産用のお菓子をご用意してくださったあの三振さんのグループのお店になるらしいんですけど、ここのお店ってさ結構ツーリングで前通らないね、聞いてる、ちょっとね、これは完全にですね、あアミ TV、 アミちゃんの YouTube で取り上げるやつですね。これはね、ちょっとね、私も気になってたんですよ。これチョコレート工場に来てカレーはどうなのかなって思ったんだけど、アミちゃん、分かった。これ週刊バイク TV とアミ TV のコラボ企画で、はい、アミ TV でこれ一人で食べて、あ、これを、うん、あ、YouTube ね、で番組の YouTube のリンク概要欄にアミ TV のリンク入れてあげるから、はい、これアミ TV 企画で、はい、わかりました、企画決定、はい、はい、じゃあ皆さん YouTube 見てね。で今すぐ食べたいのと、あと局に戻ってさ、色ちょっとゆっくりじっくり食べたくて、うんうんうん、ねちょっと気になるんだけど、ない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 、あの人気ナンバーワンマシュマロチョコ気になりません？柔らかいの？ねえ、マシュマロチョコって柔らかいんだよね。柔らかくない、硬いよ普通に。え、けどここに見えてる白い部分が、あ、中に入ってんのか。そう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 、お買い上げです、これ食べたい、これこれ絶対食べたいよね。これは絶対ね、抑えるべきだと思うんですよ。塗りまろ、塗りまろもちょっと気になるけど杏仁豆腐、もちもちということ、あ、この上が、次回の楽しみにしようか、これは。こっちはもちもちバージョンなんだね、やっぱ、まあ、まずは定番から。これもちもち好きだから、はい、次回これいこうかな。なんかあのチョコばっかりなのかなと思いきや、結構馴染みのあるよく知ったお菓子、柿ピー的なしょっぱい系も置いてあるんですね。これはあの私物で別会計でこれ購入しますけど、やっぱりね、これ俺のこれ、甘いの食べたらしょっぱいの欲しくなります。ディズニーランド行っても私ポップコーンチョコを食べるんだ。工場直売価格だって。お、160円、行ってください、行ってください。これ絶対美味しいじゃん、これ絶対美味しいやつ、絶対美味しいじゃん。これ行っとこうかな、これ行っとこう。さっきの杏仁豆腐のもちもちってキーワードはちょっとおいおい、木村さんも今ガチで選んでますけど、面白いよね、チョコレートとみかん、え、行く、行きたい、融合だよ、行きたい、すごい。だチョコバナナっていうのはなんか、うんうんって思う。チョコみかんってなんか珍しくない？あ、なんか涼しそうなものがありますよ、ここに。黒ごまあん、ラムレーズン、これは生チョコ。待って、ね、モスクワ大福って何？多分カチカチに凍ってる状態から、こういうことですね、ちょっと時間を置いて溶けてくるともちもちするんじゃない、うん、これさ今買ってさ局戻る頃にはちょうどいいんじゃないの。買い物の途中、今食べたいと言ってチョコシェイクを購入しました。うん、あ、うま、うん、あ、なんかガッチリチョコチョコでものすごい甘みなのかなと思ったら、バニラは入ってるかわかんないけど、なんかちょっとバニラ風味というか程よいミルク感がある。チョコすぎないから飲みやすいよね、飽きないで。どれぐらいかっていうと、チョコっとチョコぐらいですから。チョコっとチョコ。今さ、なんだかんだ暑いからさ、いいね、生き返るよね、やっぱり暑い中ツーリングしてスポーツして、こういう冷たいもの。アミちゃんよく飲めるの。俺まだ結構まだ硬い感じで、俺アイスっぽいよ、うん、すごい力いっぱい飲んでる、吸ってる、一生懸命けどね、その頑張った先にあるすっごい美味しい世界。こうバイク乗ってさ、うん、ソフトクリーム食べるじゃない、こう速攻性あるし急いで糖分取れるから元気出るし、はい、シェイクいいね。多分世界一小さいチョコレート工場は9時30分から17時まで営業しています。平日は詰め放題なども行っていますので、ぜひ訪れてみてはいかがでしょうか。再び走り出した2人は、村なのでラーキムです。ラーキムです。なんかラーキムってあだ名をつけられると、なんか私の中でラーメンキムラになっちゃうんだけど、大丈夫かな。ラーメンばっか食べてるからいいじゃん。そう、昨日の夜も夜の11時ぐらいに、こってりホップ券を食べました。そんなしょっぱいもの好きの私が、なんと今日は甘いもののお土産を結構たくさん買ったんじゃないですか、もしかしたら。キムさん、
はいはい、何ですか。さっき高速のインター通り越しました。ありがとうございます。ありがとうございます。またやられてます。ありがとうございます。なんだろうね、この地図を与えられないで、どこに行くかわからないまま走り続けるっていうのは割と人間慣れるもんですね。本当こういうのって一般道で千葉市に入り、もう一軒立ち寄っていきます。ここは小成ミルク工房、隣接する千葉酪農牛乳の直売所です。さあ続きましてやってまいりました。めちゃくちゃ雰囲気いいよ。はい、なんか私の大好きな牛乳がいっぱい売っているんですけれども、うん、こちら小成ミルク工房さんというところで、はい、うん、千葉の酪農牛乳の直売所になるところです、うんうんうん、っていうことは、うん、美味しい牛乳アイ アイスなんかもいっぱい なりますよね、やっぱりなんかこのサイズとかさ、なんか昔の小学生の頃とか思うん、給食っぽいやつ。そうそう、給食っぽい。このサイズ感とかすっごい、もうビジュアルが可愛いもん。飲みたい飲みたい飲みたい、確かに。本当にそうそう、こっちも気になる。あ、そう、ね、こっちも気になるんですけど、今日はちょっとね、あのバイクだということでこっちかな、やっぱり。木村さん、はい、やっぱりアイス。え、ちょっとさ、ピーナッツとイチゴミルクって珍しくない？なんかてっきりもっとこうミルクアイスなのかななんて思ってたんだけど。え、あ、バニラ、はい、イチゴミルク、ピーナッツ。なるほどね。なるほどね、なるほどね。で、バニラは売り切れと思ってましたよね。俺、イチゴミルク食べたい。ちょっと待って、これ勝つやつ。俺が買ってイチゴミルクを選ぶ流れのやつ。いい？最初はグー、じゃんけんぽい。あれあれなんか持ってない、今日負けてる俺、うん、今日ちょっとなんか弱いね。そうそう、なんだろうな、今日の今日の俺、私は今日の俺、なんだろう、ピーナッツとイチゴミルク。ピーナッツとイチゴミルクね。あ、いや絶対美味しい、絶対美味しい、絶対美味しい。これは食べたい。千葉酪農牛乳の直売所、小成ミルク工房。こだわりのアイスと新鮮な牛乳を買うことができます。のんびりとした散歩にぜひ利用してみてください。到着、ホンダドリームに行ってみよ。今週もホンダドリーム市川からお送りします。お相手は関根さんです。ホンダドリーム市川の関根です。よろしくお願いします。関根さん、今週のテーマは。はい、今回のテーマはショップツーリングになります。おお、ショップツーリング楽しそうですね。はい、楽しいです。どんな感じですか？ホンダドリームではですね、いろんな企画としてまして、はい、例えばビギナー限定、うん、女性限定、うん、あとは車種限定などもいろいろやっております、お店によって。あ、ビギナー限定めちゃくちゃいいですね。そうですね、やっぱ不安じゃないですか、ビギナーの方って。そうですね、はい、でもベテランの人と一緒に行くのもいいんですけど、やっぱちょっとプレッシャーになっちゃうので、ね、あのベテランの方みんなで一緒に行けるっていうのはすごい、はい、私も行きたかった、それは。とりあえずショップ、ね、主催なので、はい、気軽に参加できるのかなと思います。うん、あとショップを通じてね、共通の関心事や、心配事を持った仲間が集まったりするので、例えば、まあ、同じ車種乗ってるライダーで、盛り上がるとか、はい、あとは、日帰りツーリングね、こんなとこがいいんだよというのが、ベテランライダーからね、はい、教えていただいたりですとか、うん、一応ね、いろんなバイクを軸に、コミュニケーションの輪が広がるという形になっています。うん、あ、じゃあベテランの方も参加できるんですよね。そうですね、うん、ベテランの方もね、うん、こんな企画があったんだなんていうケースが中にありますし、うん、あとショップ主催のツーリングだと、何かあった時にやっぱお店の人に助けてもらえるっていうのがすごくメリットな気がするんですけど。そうですね、特にね、女性の方、初心者の方は何かあったらどうしようっていう形でツーリング行けなかったりとかね、しますんでね、はい、はい、なのでね、買ったところのお店の方がついてきてくれるとすごく安心かなって思います。はい、はい、
私もホンダドリームカフェツーリングとか、あとホンダドリームライディングスクールに参加したことあるんですけど、はい、まあ、一人でね乗ったり行ったりするのもいいんですけど、大勢で行くっていうのもね楽しいからありですよね、はい、そうですね。で関根さんはなんかこれからこんなツーリングしたいとか、こういうの企画したいっていうのあったりするんですか？市川ではドリームカフェですとかドリームパーティーですとか、ドリーム絡めてやっています、うん、あとは初詣ツーリングで一応毎年やっておりまして、お、はい、初詣をしに行くってことは1月ですよね。1月です。もう寒い時期から乗るぞですのでね、ちょっとね朝遅めに出て早めに帰ってくる、うんうん、近場でやってます。いい、参加してみたいですね。こうやってもうお店限定のツーリングもありますもんね。そうですね、お店によってやってますんでね、うん、はい。ではでは、もっと詳しく知りたい方はホンダドリームに行ってみよう。ホンダドリームからお知らせです。ツーリング履歴やメンテナンス情報、イベントの告知など様々な機能でライダーをサポート。すべてのライダーのためのバイクライフアプリ、ホンダゴーライド。マイバイク、マイショップの登録は簡単にできちゃうのでダウンロードしてみてね。さて、エンディングでございます。いろいろありましたが、はい、無事に千葉テレまで帰ってくることができました、はい、で天気がさ、全然予定と違うんだけど、はい、もうぐっちゃぐちゃですね。すべての天候を楽しんできた感じでかなり満足感でいっぱいです、はい、私は。いろいろあった感がある。一回だって濡れてるしね、がっちりと。そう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 。でこの暑さでもなんか乾いて今爽やかな感じしてるけど、うんうん、ミンミン言ってしょまだいたの彼ら。いや、なんか最初の予定では、はい、この時間帯結構まだもうしとしと降り始めて、はい、この後ドシャーって来るだろうなって思ったら、全くそんな予定にはなってないので、超青空だけでも、私たちは私買ったお土産のインプレッションを来週したいと思います、はい。まあ、食べ物どんなものなのか、はい、まあ、あと今回の旅の相棒のバイクたちがどんなバイクなのかとか含めてお届けしていきたいと思っておりますので、来週も引き続きお楽しみになさってください。じゃあ来週、はい、ちゃんといろいろ結論が出るのか。なんかね、俺そうですね、ちょっとふわっとバイク乗っちゃったから、うん、普通に気持ちよくて、はい、ロケ久しぶりでそうですね、ちょっと来週はちょっと落ち着いてカチッと話しましょう、はい、久しぶりのツーリングで楽しんだバイクと、はい、あとお土産のインプレッションをぜひ来週もお楽しみに。それではまた見てね。バイバイ。ここでインフォメーションです。福島県初のトライアンフ正規販売店、最新のコーポレートアイデンティティを採用したトライアンフ郡山が8月10日にオープンしました。郡山市中心部に近く、アクセスしやすいお店となっています。トライアンフのブランドイメージを大切にしたトライアンフ郡山、ぜひチェックしてみてください。プレゼントのお知らせです。カフェクラブビッグワンからノーバイクノーライフオリジナル T シャツを2名様に。ライダーと共に歩み、モーターサイクル文化を豊かに切り開く串谷よりシングルグローブを3名様に。ビフリーグループの KTM 千葉、ハスクバーナモーターサイクルズ千葉より T シャツを1名様にプレゼントします。ご応募お待ちしています。